さあ今日は地元のですね川に来てちょっとニジマスを狙ってみようと思います。もう禁漁になっちゃうからね、なんか魚の気配がないんだよねこの川。おけどなんかここめっちゃいいところだとかいるんじゃね。こういうとこなんかニジマスいそうよね。うわお、なんか食ってる食ってる。おっしゃ、おっしゃ釣れた。うわでも、あ、カワムツやったな。うわ、うわ、魚はけどなんかめっちゃうちゃうちゃいるな。うわ、前が出る。うわ、冷たいよ。うわ、冷たいよ。あー、いそうだね、ここ。うわ、最初からいい場所に来ちゃったよ。結構ね、化け物級がここいるみたいなんだよね。結構アサギだな。ここなんかね、下から吹き上がってるからめっちゃ良さそうなんだけど。一匹でもいいからね、出てほしいんだけどな。うわー、こことかめっちゃ良さそうだけどね。すごいね、なんか人が作ったみたいな岩だね。これ登れるかな。よっしゃ、おお、いきなり来た。なんやこれ、なんこれ、なんこれ。うわ、いた、やった。ちょっと待って、ニジマスやん。やった、うわすげえ、楽しい。いた、ニジマス。来ないかな、行ってみようか。行けるなら。うわ、深いよ。うわ、胸まである、胸まで。うわ、深い。うわ、深いよ。うわ、めっちゃ深い、ここ。うわ、もうダメだ、 GoPro が使っちゃう。うわ、うわ、あそこ滝がある。あそこ負けるかな。山
物と釣り具センター何時からなんだろう。特等席に止めらせて止まらせてもらいちゃいたい。行ってきました。あ、この山本釣り具センターの紙袋いい匂いするよね。あ、外でね爆買いしてきました。こんな感じ。個人的なおすすめがですね、こちら、これなんだっけ、ラパラの、カウントダウンシリーズですね。 CD の3と5を買ってきました。これシンキングですね。これ確かね、バルサだったような気がするんですよね。で、1個1188円。これね、自分の知り合いから教えてもらったんですけど、このラパラのカウントダウンをですね、真っ黒く塗って夏の渓流に効くらしいです。渓流で使わないような色までいろんなの買ってきました。可愛い。とにかくね、ほらこんな色とかこんな色とかこんな色とか。あとはもう定番に龍騎ですね。これがこれメジャークラフトのエデン。あ、梅雨抜き忘れた。牛丼の並盛りを一つと、あと月見牛とじ丼を一つ。あ、これも並盛りでお願いします。まずは渓流前といったら吉野家の牛丼です。もう今日はすき家じゃないんですよね。もうすき家卒業しました。ってことでいただきます。なんか吉野家味変わった。あれ、こんな味濃かったっけ。なん、あ、お腹空いてたからめっちゃ美味しい。この吉野家のおしんこってなんかご飯粒みたいなの入ってますよ。美味しい。何もかもが美味しいよ。熱っ。窓開けたら叫べないし、なんだかんだで10時51分だって、やばいなこれ。はい、ごちそうさまでした。今日はもう禁漁1ヶ月前なんで、もう一個記念に月見とじ丼、月見とじ丼買いました。おー、このね半熟卵をインよ、ほらいただきます。うわー、あ、これうまい。キングオブ吉野家。そんな今から山に入るのに牛丼2杯も食べたら死んじゃいますよ。いや、だって逆に遭難した時にちゃんと食べとけば2、3日ぐらいは延長されるかもしれない。うまいなこれ。うわー、はい、今時間が11時半ですね。ようやく高速に乗ります。冬季は熊本インター発へー川流域まで向かいます。プーン。シートベルトをきちんとご着用の上、絶対に座席からお立ちにならないようにお願いいたします。あぶねあぶね、福岡に行くところだった。あぶね。冬季は間もなく離陸いたします。どうなんだろうな、今まで結構スミスとかデュオ信者だったんですけど、最近ラパラしか使ってないですね。あ、そんなことないかな。あ、リュウキの方が使ってるかもしれない。さあ、高速で約30分ぐらいかな。うわ、全然追っかけてこない。魚が一匹もいないもん。なんでだろう。楽勝入刑じゃん、ここ。
個一匹も釣れない。はあ、いいね、すっごい雰囲気いいんじゃない。いただきます。ナイスショット。花もここで一匹ちょっと、お、来た来た来た、弾丸がいたよ、弾丸が。うわー、いいサイズだなここの。でも全然食ってこない、はあ、でかい。よっしゃー、いいサイズきた。あー、ようやく、うなんかこのラパラはいい、なんかあんないいとか言ってながらあんまり良くないな、これ今日釣れないもん。これバッター交代、デュオ龍騎くんの登場で、蓋も壊れてます。しかも今日なんかあんまりルアーいいの持ってきてないな。うわ、フックちん切れてるし、うわ、こっちだ、こっちこっち、こういう時はじっとしとくべし。もうザザ釣れますポイントじゃない、これめっちゃいい反転してるよ。よっしゃ、あー、ちょっと右っぽかったな。てかエビってる、もしや。リップが折れとるし。よっしゃ、うわー、また割れた。あー、今日は釣れないね。やっぱ真夏ダメなのかな。どうしてそんなに今日は釣れないんですか。あ、人が入ってるか、もう真夏だからかな。やっぱ水温が高すぎるのかもしれないね。それは腕の問題は関係ないんですか。やると思うけど、いや、とにかく釣れない。だって1匹しか釣れないわけないじゃん、そんなに下手くそで。それじゃあその1匹のイワナはちゃんと美味しく食べてくださいよ。あ、後でちゃんと食べるから。じゃあ出発しよう。あー、こういうあの人工障害物とのミックスなポイントって結構出ると思うんですよね。てか見向きもしねえの。なんでこんな釣れないの今日。うわー、そこからこう巻いてんだね、みんな。ちょっとチャレンジしてみようかな。うわ、怖っ。いや、そこ、ここを行けたとしても多分あの上行くの無理だな。だってズルズルズルって言ったら下にドーンと落ちて大腿部骨折で3ヶ月入院だもんね。やめよう。もう昨日から投げ倒したけど2日間で2匹、ニジマス1匹とイワナ1匹。まあこういう日があるからね、めっちゃ釣れる日が楽しいのかもしれない。もうそこヤマメいっぱいいるのにね。え、なんであなたたち食べてくれないの。ちょっとね、あのガードレールの先までせっかくだから見てみよう。ここは前道だったんだろうね、立派な。この先がイワナ核変ゾーンですよ。山がすげえ遭難レベルだな、これ。すっごい釣れそうだけど釣れないんですよね。ねえ、あぶねえ、あぶねえ、危なっ、あぶねえ。よそ見してたら落ちそうになっちゃって、あぶねえ。ボキッて行くとこだったね、あれ。うわ、めちゃくちゃいいよ。降りれないかな、ここ。あ、いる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 、いるのはいるんだね。釣れなかった。どんだけ山奥来とるんだろう。あー、綺麗だね。
草まで生えてるね。ああ。お水ちゃんじゃない？ちょっとお水飲んで帰ろう。よいしょ。やっぱやめよう。イノシシのおしっこが流れてそうだからやめた。これ上から落ちてきたんだろうな。くそでかい。これもうぺっちゃんこだね。こんなん上から落ちてきたらこんな大木なぎ倒してるもんね。なんだろう、さっきからチョコレートみたいな匂いがするな。あら、ちょ待って、マジでイワナがいなくなっちゃった。どこでいなくなったの、イワナ。どっかまたいだっけ。うわー、やってしまった。あー、あったあった、よかった。うわ、貴重な一匹よ。あー、危ないところだった。なんでここで、あー、ここら辺で引っ掛けちゃったんだろうな。あった、よかった。っていうか、どんだけ山に来てるんだ俺。めっちゃ山奥だぞこれ。でもなんか不思議なのが、こういう山奥に園庭作るのってどうやって作ってるんでしょうね。道もないところに園庭あるからね。ヘリかなんかで生コンを運んでるのかな。ネットで調べるけどなかなか出てこないんですよね。おお、合流だ。疲れた。こんな釣りもう嫌だっていう気持ちで、明日になるとまた行きたくなるんですよね。危ね。あー、ただいま。ああ疲れた今日。なんで魚釣れないとこんな疲れるんだろう。よし、じゃあさっき釣れたまあまあいいサイズのイワナをですね、ちょっと焼いて食べて帰りたいと思います。腹腔鏡開胸手術今から始まります。イワナくん大丈夫かな。もう僕絶命してますよ。そっか、じゃあごめんだけど今回はマボちゃんのお腹の中に入ってくれたまえ。手術は無事に完了したぞ。もう僕そろそろ天国に来てますよ。よっしゃ、美味しく食べてやるからね。お疲れ様でした。君何年ぐらい来てるんだい。僕ですか。僕多分3年ぐらいですよ。3年ぐらいのかなこれ。じゃあメインバーナー今日持ってきてるかな。あ、持ってきてる持ってきてる。ボンベ君とフライパン君とお塩くんがない。うわー、なんかお塩で食べたかったな。その前にあのトム・ハンクスのアポロ13を見たんで、アポロ13で行こうかな。よし、じゃあ月面着陸の危機若年の準備できたか。ちょっと待ってください、今から燃料電池の残量チェックをいたします。よし、やってくれ。かしこまりました。それじゃあまずはアームストロング号とドッキングします。ドッキング、ジャギーン。ちょっと汚れがついてるから。よっしゃ、燃料電池のジョイントは大丈夫か。大丈夫です。ディフューザー回路60度に回路して。いやこれもうティファ。いやこれもう。それじゃあ地球への帰還大丈夫か。まだ月にも月面着陸もしてません。よっしゃ、まずは月からの着陸だ。ディフューザー回路80度へマックス。よし、それじゃ行くぞ。スイッチオン。よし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 、ドッキングガギー。もうテフロンが半端ないねこれ。剥がれ、あっち、あっち。油注入。それじゃあね、イワナを一匹退治したんで今からインしてみたいと思います。それじゃあイワナくんさよなら、いってらっしゃい。よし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 、これバチバチ言うやつじゃないこれ。いつものアーチするやつじゃないこれ。いつものアーチ、あっち、あっち。なんでこんな飛ぶの、あっち。これスーパーアーチよ、あっち。うーわうーわ、もうちょっと早くしないと、あっ、もう早くしないと今日ひろかちゃん家に行かないといけないのに。じゃあ身が破裂した、あっち、あっち、あっち。東京からねひろかちゃんが帰ってきてるんですよね。まあもう早く行かないといけないんだけど。それならもう早く月面着陸すればいいじゃないですか。いや分かってるけど、もうこれスーパーアーチーだからちょっとじっくり
焼かないと。渓流魚ってね、水分飛ばさないと美味しくないんだよ。なんか鯉の滝登りみたいな形になっちゃった。見える？だって自分なんかちょっと油飛んだだけでスーパーアーチしてるのに、このイワナくんなんかもうスーパースーパーアーチしてるのよね。あんまり揚げてもね、身のホクホク感が損なうかもしれないんで、そこそこにしとこうかな。よっしゃ、このくらいでいいかな。よいしょ。相変わらずうまそうだぜ。じゃあ塩コショウです。さあ塩コショウ軽くパラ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 。はい、できました。ツチノコの唐揚げです。いただきます。あんまりイワナって食べたことないんですよね。わわわわわわ。はい、じゃあいただきます。ヤマメより身がちょっとしっかりしてますね。なんかヤマメの方がまだホロホロっとしてる。癖が全然ない。やっぱりこの渓流魚独特の皮目のところに旨味がありますね。なんていうの、コラーゲンに近い、なんかゼラチンみたいな、その旨味が凝縮されてる。うまいけどヤマメには劣るかな。なんか自分はヤマメの方が好きかもしれない。決してね、美味しくないわけではない。もうめちゃくちゃ美味しいだけど、ヤマメの方がちょっと勝ってる。うーん、お腹のね、この皮目の部分がめちゃめちゃ美味しい。前にも言った通り、スルメみたいなこう旨味、アミノ酸だかグルタミン酸だか口の中にこう広がる、口角を刺激する旨味が凝縮されている。あー、美味しいね。ほっぺたをいただきますよ。ほっぺ、筋肉質な感じがして美味しい。いやー、イワナもっとね、10匹ぐらい釣りたかったなぁ。この縦の縞模様になってるところ、ここがね、こうやってって食べると、ここ本当に美味しい。なんか頭もね、ガブリといきたいんだけど、君ちょっとヘビみたいだから今回はやめとくね。今日と昨日の魚釣りはどうでしたか？なんか毎年なんだろうけど、やっぱ夏って渋い時期ってありますよね。サイズ求めて、数じゃなくてもうサイズでちょっと少し大きくなったやつを求めて釣りに行くっていう考え方で行った方がいいのかなと思いましたね。そんな言ってながら昨日から2匹しか釣ってないじゃないですか。でも今日立派なイワナ食べれたから良かったじゃないですか。いや本当に思う。いやもうイワナをね、こんな面倒向かって食べたの初めてなんですよね。美味しかった。あと10匹ぐらい食べたいね。よくあのコメントで、クマ鈴つけないんですかっていうコメントいただくんですけど、あの九州ってな、基本絶対じゃないんですけど、クマっていないらしいです。クマはいないみたいですね。ただどこだったかな、福岡か唐津、クマの目撃情報がすごい多発したらしくて、もしかしたら絶対いないことはないかもしれないんですよね。結構あの野生動物の踏み跡ですね、足跡を見たらこんなでっかい足跡がたまにあるんですよね。あのでかい足跡何なんだろう。じゃあちょっと今日はひろかっちゃんが帰ってきてるんで、今からひろかっちゃんのところに会いに行かないといけないから、そろそろ帰ろうかな。いや、小学校からの幼馴染でめっちゃ仲良かったんですよね。東京に住んでて、今日は熊本に帰ってくるんで、ちょっとこの後ですね、会いに行くんですけど。よし、じゃあ晩の調理台をしっかり拭いて帰りましょう。もう今シーズンはヤマメ釣り来ないんですか？いや、わかんないね。海上コンテナもしないといけないから、どうなるかわかんない。もう一回だけ来たいけどね。9月の半ばぐらいに最後に一回来たいんだけどね。その時はたくさん釣れるといいですね。シーズン終わりにたくさん釣りたいね。今声聞こえたよね。今声聞こえたよね。めっちゃ鳥肌立ってる。ほら、もういやだ、もう山ってこれがあるからな。ここの谷に結構あの幽霊話があるんですよね。日が暮れる前に早く帰ろう。よし、それじゃあ帰ろうかな。アポロ13号月面着陸無事完了しました。怖いよ、もう早く帰りたいよ。よしよし、じゃあゴミとヘルメットと、よっしゃ、あ、蚊がいる。はい、じ
ということでですね、前日から地元の川に入ってニジマス狙って1匹しか釣れなかったんで、もう今日はですね県南の方に思いっきり来て、もうバリバリ釣ろうと思ったんですけど、今日もなんと言わない1匹しか釣れませんでした。でね、歩いた距離は多分10キロ近く歩いてます。なんだあれ、これなんだこれ、何これ、あ、水筒？あー、なんか怖いね。なんか急に怖くなってきちゃった。ってことで、今日もですね、イワナ1匹しか釣れませんでした。で、11時からだけ12時。6時間ぐらい釣り続けたんですけど、もうイワナ1匹っていうことで、禁漁前にもう1回だけ行ってみたいんで、その時はですね、もう気合い入れて頑張ってみたいと思います。ということで、今回もママチャンネルご視聴ありがとうございました。